はい、それでは MaxMSP のキーというパッチを使って、キーボードの入力から、メイクノートやノートアウトを使って音を出す、そんなパッチを作っていきたいと思います。ちなみにこのウィキのページは、作曲演習の中のこのここですね、 MaxMSP によるMIDIの中に入っております。その中のキーを使って音を出すでしょうかね。このもそもそも作曲演習のミディプログラミングですね、こちらの方に入れております。こんな感じになっております。では早速見ていきたいと思いますが、まず要はこのキーというねパッチを使えばいいわけです。でこのキーというパッチは、こんな風に入れて、それで、ナンバーボックスで拾うんですが、まあ、キーボードを叩くと、失礼、これなんか変な話しました。ね、文字入力のキーボードを叩くと、今 A、S、D、F、G とこう叩いてます。数字の1、2、3と叩くと、それぞれに対応する、キーに対応するアスキーコードが受信数で出力されるというものです。でちなみにアスキーコードに関しては、こちらのウィキのページに載ってますけども、アルファベットとか数字とか、あるいはバックスペースとかね、エスケープとかいろんな制御キーを含めて、7ビットでね、7ビットのコードで表すというものです。でこちらの方は制御キー、バックスペースとかですね、いろいろありますけども、今は印刷可能文字、文字ですね、文字のところを見てもらえればいいと思います。それで、例えば小文字の A だと受信数だと97ですね。大文字の A だと受信数で65っていうね数字が対応します。実際ちょっとこっちで小文字の A を押してみますと65が出てきます。それで今回はキーボードを叩いて、それで、例えば小文字の A を押すと、このセレクションを使って97なんで、97は C、60番ですね、ノートナンバー60を出してメイクノートに音を取って音を出す、そんな流れをね作っていくわけです。でそのためにね、この ASCII コードを調べなければいけないんですが、それはこっちのね ASCII コード表を見て、一個一個やっていきます。で使うキーボードは、キーボード、通常のねキーボードの並びの2段目の左からですね、S、D、F、G、H、G、G、H、J、K、L ですか、そんな感じで、やりたいと思うのでそれを入れていきます。で、なのでまずここでセルで、ここで拾ってあげてですね、で、まず小文字の A は97なんで、97を入れます。で、次は小文字の S を見てみますと、小文字の S は115ですかね。115。そして、小文字の D は100。で、小文字の F は102。で、小文字の G、小文字の G は103。で、小文字の H が104。で、小文字の J が106。そして、小文字の K が107。で、小文字の L が108と。いう感じで入ります。というわけで、キーボードを叩いて特定のキーで、何かね、インタラクションといいますか、その反応できるということですね。これも一種のインタラクションということになります。で今こんな風に、並べてみました。そして、ちょうどここにあるとね、これキーボードのね、キーボードっていうか、この場合は右のキーボードですが、右のノートナンバーを対応させて、ちょっとしたインタラクティブな、インタラクションをね、キーボードを使ってやろうというわけです。で、このメッセージの、ここですね、メッセージのところから、例えば、
97、これ、ここ97ですね。97が出たら、60を番号してですね。で、メイクノート。メイクノート。で、メイクノートは、ベロシティとデュレーションをね、ここに引数を指定できますね。今回、ベロシティは特に、規定のものでいいと思うので、例えば120とかにしておいて、で、デュレーションは500ぐらい。これが規定にしておきます。0.5 秒ですね。そして、ノートナンバーだけね、この左の、インレットから入れるというような感じに、したいと思います。で、例えばこんな感じにしておいて、で、一応、視覚的に見てわかるように、このキーボードでしょうかね。キーボードスライダーのところから持ってきて、こんな風につなぎます。で、一応、あれですね、ちゃんとノートナンバーとベロシティが来てるかどうか、ここで目視できるように、一応これつけておきますね。こちらのバッジではつけてないんですが、一応こっちでは念のためつけておきます。なくても全然構いません。こっちがベロシティですね。ベロシティはおそらく120が出てね。で、0.5 秒後に0が出るという形になると思います。そして、最後のノートアウトですね。ノートアウト。で、ノートナンバーとベロシティということでね。こんな感じでつなげておきます。で、これで今、この、ね、小文字の A のしか入れてないので、A しかならないと思います。他は反応しないと思います。例えば、小文字の絵。こんな風に音が鳴りますね。で、ベロシティ120で鳴って 0.5 秒後にノートオフが出るという感じです。で、あとは、それぞれのキーに対応するものを入れていけばいいので、例えば、115の場合は、で、ドレミのレなんで62。で、こんな風にして。で、あと、まあ、この、つないでる、書かれている通りに、つないでいきます。こんな風にしてね、各キーに反応する音っていうのを対応づけていくわけです。ドレミ、ファ、65。ミとファがね、半音なんで、ここは1だけです。音のものさ。そして、ソは、さらに、2つ分プラスなんで、67。そして、ラも2つプラスなんで69。で、シも2つプラスなんで71。で、ドは空に半音上なんで72と。ちょうどこれで1オクターブ分入れました。で、一応今キーがね、A、S、D、F、G、H、J、K、L ということで、で、L の分もう1個入れられるんで、一応結んでおきましょうか。その前にね。こんな感じで。もうちょっとこれ、幅広くしておきますね。で、こう来て、こう来て、こうですね。で、最後、1オクターブ目の例ということで、ドとレは2つ分ですね。74になります。ということで、これをそれぞれメイクノートに送ってあげると、文字入力のキーボードで右の、ね、ドレミファソラシドの演奏ができるという、まあちょっとしたキーボード、文字入力のキーボードですよ。それのインタラクションになるわけです。ちょっとやってみますね。で、今キーボードを叩いてるんですね。ちょっとキーボードが見えないんで。いいですかね。で、これ一応、もちろん和音も出るんですけど、今この状態だったら和音っぽく見えないので、ここのインスペクターのこのキーボードのモードをポリフォニックにしておきます。ポリフォニックにしておくと、同時に叩くと、ちゃんとこのようにね、ドミソの和音とかね、こんな感じでちょっとした和音もね、弾けるというわけです。非常に簡単な仕組みでは
ありますけれども、まあ、キーというね、そのパッチを使えば、文字入力のキーボードの特定のキーを何らかのアクションにね、関連付けることができるので、これは非常に簡単な例なんですけども、もちろん応用はいくらでもできて、例えばオーディオシグナルの周波数を、その、1Hz 上げるとか、そんな感じに対応付けたりとかね、いろんな仕方ができると思うので、十分活用できると思います。